サビ頭のパーフェクトっていうのが、はい、いや、めっちゃ英語うまいなと思ったんだけど、あの、アリアナ・グランデの曲とか歌ってたよね。はい。すげえうまいと思って。ありがとうございます。で、あの、その英語の発音的な話はもう完全にお任せでいいんだけど、はい、パーフェクトって別に、あの、ちょっと口あい、あい、聞きでパーでも、パーフェクトの発音になるから、はい、あの、なんつうか、パンチを出したいサビ頭が、はい、もしもこの最後サビの頭とかで、ちょっとパンチ出していこうかなって思った時は、あの、空き気味のアでも、あ、結構あの、パーフェクトっぽく聞こえるので大丈夫。はい、わかりました。最後の方が空き気味のアでも、いいかもしれない。はい。はい、あの、なんか全体が気になってるっつうよりは、その、最後、こう言って、抜けるとこがちょっとだけ溜まってほしいっていうだけではあって、なんか少しだけ引っ張って抜けてほしいだけなんですけど。あ、落ちに入る前に。落ちに入る前に。今のは結構スッてこう言ってたんですけど、このなんか、Dメロだけ顔つきがロックなので、ボラーってこうちょっと引っ張り気味で、っていうだけなんで、本当のケツの方だけなんで。じゃあ、それ、なんかね、いきます、まあ、デイから出してもらって、そうですね、デイから出して、こう、すり替えるんです。すり替えるって言います。なんか言い方悪いですね。大きめみたいな。うん。大きめ、そう。全体のこの存在感が。多分なんか、タムが希望かなと思って、そうだよね。あの、なんだろう、低音の、ゲームっぽいっあの低音なんか俺4曲ちょっとあれかなとめっちゃ声聞こえたんですけど、ね、いや使いました、ね、結構あのふくよかさを、うん、多分あの演出してたのベースしかいないので、うん、結構スカスカなんでやってます、うんうん、割となんか基本は8なんかはいめっちゃルートな8なおかずとかは全然決まってるわけじゃないんで、うん、あ、じゃあ割と、割と、その辺は自由で、はい。私が今までに挑戦したことがないような少し柔らかい雰囲気の楽曲だったのでちょっと不安もありながら私の声でどうやってこの曲の良さを表現していこうかっていうのを考えました。まず人に作ってもらうっていう機会があまりないのですごくどんな感じになるんだろうって思ってたんですけど実際行ってみるとあの緊張でガチガチな私にすごく気さくになんかいろいろこうしてみたらとか言ってくださってすごく歌いやすかったです。あとはあの一緒に音楽を作るってこういうことなんだなと思ってより音楽の楽しさを知りました。初めて その大きなレコーディングですごくドキドキだったんですけどもう今の自分の全部を出し切ろうっていう気持ちで
よくワンフレーズワンフレーズ大事に歌いました、はい。まず最初にデモ音源をもらっていて、それで自分の歌を載せてっていう感じだったんですけれども、後でいろいろミックスとかがあって完成した状態を聞くと、最初のとはまた全然違って、いろんな人の力が加わることでこの一つの大きな楽曲ができるんだなっていうのを初めて知りました。初めてのエンディングを担当させていただくので、この曲をきっかけにまたいろいろ大きくいろんな場所で歌っていけたらなと思います。アニメと一緒に楽しみにしていてください。ふきんばらゆなでした。